こんにちは。今日は京都の霊源院に来ました。日本庭園好きの自称庭女子の私が素人なりにここのお庭の鑑賞ポイントをお話しさせていただきます。霊源院さんは建仁寺の脇寺です。建仁寺の奥の道を登っていくとあります。ここに島根の足立美術館の庭や福岡の大堀公園の庭を作った中根金作さんのそのお孫さんが初めて作成されたお庭があると聞き、やってきました。令和2年5月に完成したばかりだそうです。お庭の名前は革命急行というそうです。これは鶴急行に鳴き、声天に聞こゆという中国の一番古いとされる詩集に載っている歌を短くした言葉です。その意味は、素晴らしい人は身を隠していても、その名声は広く世間に知れ渡るものだという意味です。では中に入ってお庭を拝見させていただきましょう。この L 字型の庭は、禅がインドから中国を経由して日本に入ってきたことを表す枯山水となっているそうです。左奥がインド、真ん中が中国、右奥が日本を表すそうです。私はこのお庭を見て中根金作さんの正統派な日本庭園を踏襲し、純日本庭園の様式をきっちり取り入れているけれども堅苦しくなく優しげな枯山水だなぁと思いました。奥に見える石は蓬莱山と滝を表しています。一隻の船が蓬莱山に向かっています。蓬莱山には不老不死の薬があるとされ、中国の秦の皇帝が薬を求めるために蓬莱山に使いを送ったという伝説を表しています。また、滝を表し、滝から流れ落ちる水流が川となり、やがて海へと流れていく様子が砂紋で表現されています。ここには鶴と亀もいます。左が亀、右が鶴です。鶴と亀は長生きしたいという祈りを意味します。これらは純日本庭園の基本的なモチーフです。このお庭はとても爽やかで柔らかく若々しい雰囲気がします。正統な作りですが無難で終わらず控えめで過度に主張することもない。それでいて一生はある。まさに革命急行という名前が似合う、これからどんどん評判を呼ぶだろうお庭だと思いました。昔々は中国が文化の最先端でした。高度成長期には欧米が日本人の中でかっこいいとされました。しかし現代では憧れて真似をする文化がない状態です。そんな今だからこそ、このように日本の過去を踏襲していく原点回帰な作品は注目に値し応援していくべきものだと思いました。最後にお庭のところどころにあるこの可愛いお花は紫陽花の変種、甘茶という花で、その葉っぱは煎じてお茶に使われます。このお花は仏教と関係があり、花言葉である祝杯が示す通り、お釈迦様が生まれた時、お祝いとして産湯代わりに甘茶のお茶が使われたそうです。今日は霊源院さんの枯山水をご紹介しました。ここは玄関のお庭も中根さんのお孫さんが作ったものではないんですが、デザインがとても素敵でした。中根さんのお孫さんのお名前は幸宏さん、直樹さんです。今後活躍していかれる方々だと思いますので、その第一作目のお庭は要チェックだと思います。ぜひぜひ鑑賞しに行かれることをお勧めします。それでは今日もご視聴ありがとうございました。また次回。